皆さんこんにちは。今回はボスの GX100 をご紹介していきます。 GX100 という機種がどういう機種なのか、また上位グレードにあたる GT1000 とどういう違いがあるのかを比較していこうと思います。まずはこの GX100 の最大の特徴はこのディスプレイ。従来のボスのマルチエフェクターはハイエンド機種にあたる GT1000 なども含めて全て白黒の、2色の画面になっていたんですが、なんと GX100 液晶カラーになってます。やっとか、我々のボスもやっと液晶カラーのモデルが出てきました。しかもただカラーだけではなくて、なんとタッチパネル仕様になってます。タッチパネルの感度は最新のスマートフォンと同じとはいきませんが、操作にストレスを感じることはなく、近年のタッチパネル付きの楽器機材の中では、かなり使いやすい部類だとは思います。操作がタッチパネルということで、かなり使いやすいです。 GT1000 などの機種って、文字も小さくて見にくかったりダイヤル操作になってくるんで、ちょっと操作自体が難しいんですけど、タッチパネル操作なのでエフェクトの入れ替えや画面上の操作も簡単にできます。これだけでもお買いなんですが、サウンド面もかなり期待できる仕様になっています。内蔵音源はボスのハイエンドマルチエフェクター GT1000 にも使われている AIRD が搭載されています。実際に弾いてみましたが、GT1000 と比べてみても、ほとんど音の違いっていうのは分からなかったですし、何よりこの価格帯のマルチエフェクターの中では最高峰のサウンドになっているんじゃないかなとは思います。その他試してみたこととしては、どのぐらいこのマルチベクターの中にメモリがあるのかなと思いまして、スペックシートなどには特に記載がなかったので、エフェクトメモリを多く使用するリレーをかけれるだけかけてみました。大体の機種ってこれ以上エフェクトをつなげられませんよっていう、注意文が出てきたとかするんですけど、なんとこの GX100 に関しては12個全てのエフェクトブロックにリレーを設置することができました。これは個人的には結構衝撃でした。同じ価格帯や上位のマルチエフェクターでもここまでディレイを使った音色作りっていうのはなかなかできないんじゃないかなとは思います。ちなみに、ディレイを12個かけた音はこんな感じです。ギター音ではないですね。あとチューナーがすごく見やすいです。カラーの画面なんでそれもすごくいいんですけど、なんと6弦同時にチューニングできるポリフォニックにも対応しています。また簡単な GT1000 との比較を考えてみたんですが、先ほども言った通りサウンドに関してはほぼ変わらないと言ったんですが、エフェクトの設定に関しては違いを感じます。まずエフェクトのパラレルの設定が GT1000 の方がより複雑に設定できます。またエフェクトブロックの最大設置数も GT1000 の方が多いので、通常のギターサウンド以外の飛び道具系の音色を重視するかによって GX100 なのか、また GT1000 の方が向いてるのかっていうのは変わってくるんじゃないかなと思います。その他にフットペダルの数が GX100 が2つ少ないです。その代わりにサイズも重量も小さく軽く GX100 の方がなっていますので、個人的にはフットペダル8個もあるので GX100 でも全然問題ないんじゃないかなとは思いました。本当に簡単ですが、操作面重視の GX100 なのか、または複雑なサウンドメイク重視の GT1000 なのかといったところなんじゃないかなとは思います。それでは、サウンドの方どうぞ。
以上、コスパも操作面も格段に進化した GX100 の紹介でした。2022年最も注目のマルチスペクタル賞、ぜひご予約ご注文は概要欄から、また高評価とチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた。